こんにちは。こんにちは。ルエです。金子です。さすがにね、暑い。やばいっす。もう半袖以外着れないよ、この時期。もう脱ぎたいですもん。半袖すら。半袖すら。やっぱこう薄着にもなるし、太ってた部分が自分でごまかせてたけど、見えちゃうんだって。はい。で、やっぱね、このお尻、ウエスト周り、あとね、背中がやっぱ気になるらしい。はい。で、骨盤底筋と肩甲骨の体操を同時にやる方法があったらね、背中もお尻もお腹周りも痩せるんじゃないかな。確かに。そんな内容はね、今まで紹介したことないなと思ったんですよ、うんうん、なので今日は肩甲骨と骨盤底筋を動かしてお腹も引き締める、そんな方法を今日ご紹介したいと思いますので、ぜひ一緒にやりましょう。それではまず最初にですね、骨盤底筋を鍛えたいんですけど、はい、骨盤を前傾させながら足をパカパカすることによって骨盤底筋と内転筋がめっちゃ鍛えられるので、なるほど。なるべくこう足を近づけます。はい。こういう風に。で、そのまましゃがんだら膝をですね、ゆっくり開いて閉じて、開いて閉じてってやってほしいんですけど、バランス取るために目の前にソファーでもあったらソファーをもう自分の体を支えて、これで、ね、背筋をキュンと伸ばしてもらいたいんですよ。はい。この背筋を伸ばすことでこの腰が入るっていうのをちょっと反り腰気味にやる。そうすると骨盤が前傾してより内転筋する。はい。そうです。これ40秒いきます。はい。よーいスタート。横からやるとこういう感じか。はい。すりようなんていうの、後ろにこう突き出すような感じで、はい、はい。あ、これ準備運動だ。はい、準備運動。はい。ちょっと可動をこう広げながら。そうそうそう。いきなり激しい運動やるとさ、はい、もうヒーヒーハーハー確かに始まって、はい、最初から疲れるどんどんやってんなって思われてるから、まあ何事にもこの助走が大事ですからね。そうだね、はい。まあ、助走みたいなやつしか紹介してないけど。感覚はそうですね。そうだね。金子がさ、ハーハーヒーヒー言うから、はい、助走の動画が助走じゃないみたいな言うだけ。僕に全て責任があります。そうです。はい、 OK です。はい。次はですね、このように立ち膝、足をつけます。はい、はい、手をこうお祈りで、頭の上にポンと、この時に膝を広げる、ポンとで、手を戻した時にお尻を上げる。はい。で、また上げて足を上げる。ほい。そうです、そうです、これです。はい。これ40秒いきましょう。はい。よーい、スタート。なんてことない。全然なんてことない。さっきのまあ助走と言いましたけど、うん、音楽に例えるならば、うん、まあ、まだ A メロですね。伴奏なんじゃない？伴奏か。まだ伴奏か。あの、多分、伴奏で終わるから。サビもない。A メロもない。A メロもない。歌い出しもないよ。伴奏だから、ずっと。俺らが紹介してるの。アピアランスそういうチャンネルだ。そうなの。いつだったら歌い出すんだって。だろうと。はい。そう、それぐらい。俺らが紹介してるのはさ、体育でいうさ、準備運動しかやってないじゃん。中学生がやったら、はい。え、何が疲れんのって言うよ。確かに。本当に。それは本当にそうかもしれない。はい、OK です。うわ、すげえ。次はそのまま、背中をこう浮かす。はい。で、このように形を作ったら、並べてね、ここを平行にしますと。はい。で、そのまま、ゆっくりね、足を片方ずつ寄せて、こうやって下ろすだけ。はい。あ、いいね、いいね。これだけです。はい。はい。これ、40秒いきましょう。はい。よーい、スタート。はい。ほら、もうこんなのさ、なんていうの、一生できそうじゃん。はい。お尻下がってきて。いきなりサビから始まる歌って感じですか。そういう、あれ、そういう歌もある。そういう歌もありますよね。あの、ウルフルズのバンザイみたいな。いきなりバンザイ。そういうのもあるけど、はい、いや、全然こんなの。ロックっすね、これは。なんでさ、今日歌に例えるの。今までさ、歌に届いたこと一回もないです。なんで今日歌なんだ。やばい。はい、はい、はい。はい、OK です。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。どうですか。カラオケって歌い終わった後カロリー消費。ああ、で、出るね。ああ、そんな感じですね。もう20キロカロリーぐらい消費したからね。はい、だから歌もさ、3分ぐらいしか使わないでね、すごい動くとさ、カロリー消費するじゃん。はい、それ以上消費してるからね。そうですね。もちろんこうダイエットに必要な動きでもあるんだけれども、この肩甲骨と骨盤底筋というのは健康と美容のためにめちゃめちゃ重要なので、ぜひ続けてみてください。そしていつまでも美しく綺麗になっていてください。このようにアピアランス TV では今でも綺麗でいきたい、体を隠していきたい、そんな方々が成長していいと思いで動画をお届けしてますので、よかったらこの方チャンネル登録よろしくお願いします。それでは本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。僕インソール作ろうと思って、うん、これ自分で作ってなんなんですか。はい、やばいんですよ、すっごい。こうやってかかとついたまま座ってくるの。
骨盤が動いてないと。じゃあこのインソール踏んだ状態で同じように実験してみましょう。はい。骨盤が動くようになれば今の耐えられますか。いきます。すごっ。怖っ。若見えしたい、実際より痩せて見えたいとか、筋肉の活動量めっちゃ増えるっていうデータ取れてて、はい、重心圧もこんなに変わるっていうので、セットで買えば買うほどお安くなる。もちろん一つでいいよっていう方はもう単品でご購入いただいて、2足とか3足とかご購入いただくとさらにお得になりますよっていうインソールです。ぜひ皆さんインソール一度お試しください。